ちらは、ボード作りやお皿作りで使うペンキ棚でございます。またペンキが増えましたここには、トニーブルさんのペンキがあったり、ほとんど朝食をお願いしている宝塗料さんのものがあったり、そして、私のオリジナルカラーだったり、この辺はオリジナルが並んでおります。そしてさらに置き場がなくなったので、こっちにも並んでおります。どうしましょう、また増やさないといけません。でも皆さんにいろんな色の組み合わせを楽しんでいただきたいので、きっとこれからもペンキはどんどん増えていくと思います。お楽しみに。